りやがってこの野郎。ムササビのお尋ねの仕事で。いいね、あかんだろ。止め、こっち行ってもらう。ほら、どけ。一人も殺してねえってことだ。やっぱり。僕はまだ遠くへ行っちゃいねえだろう。先発止め、おんない。おさる。おめえにはな、別にやってもらいたいことは。ひんやりする季節まで生き延びてるやぶっかの面が見てよ、まったく。ねえ、おいこら、どうせおいらみたいな下っ引きはな、こんなあてもねえところで根津の張り番なんだよ。少しは遠慮しろよ。くそ、この愚か者み。ぜひ引くぜ。待ちやがれ。てめえ、ムササビのタツだろうが。おめえさん、おかっぴきかね。かましやい。神妙にお縄につけ。女いるのか。何？おめえさんはこれからの人だ。楽しいことが山ほどある。気張るのはやめな。俺に金一個ねえんだ。サブヤ、お父っつぁん。え、サブちゃん帰ってこなかった？いや、やつはムササビのタツを追って、今夜は根津の張り番だろう。張り切ってやったよ。なんだ、みどり、どうしたんだ。いえ、なんでもない。サブちゃん、サブちゃん、サブちゃん、いるんなら返事ぐらいしなさいよ。
何よ、いる日中から栗戸なんか閉めちゃって。開けないでください。お前僕らじゃないんだろ。よせ。お前今なんて言った？それ誰に言ってるの？すいません、お嬢さん、一人にしておいておくんなさい。バカ、何キザなこと言ってんのよ。やめろ。サブちゃん、サブの育児なし、昨夜のこと聞いたわ。でも見損なった。たかが一度失敗したくらいで部屋真っ暗にしてメソメソしてるなんて見損なった。それでも男なの？育児なし。女になんか分かるか。ええ、分かるもんですか。女の腐ったみたいのなんか分かるもんですか。やめろ。いつまでメソメソしてるの。いいか、俺は育児なしじゃねえ。負けただけだ。ムササビの立つに負けただけなんだ。やつは俺よりも1枚も2枚も上だった。それは悔しいんだ。腹渡が煮えくり返るくらい悔しいんだよ。お前なんか何が分かる。サビちゃん、どう言って、どきなさい。何すんのよ。変なことしたらお父さんに言いつけるから。言いつけなよ。ムササビの立つ必ずお縄にしなさいよね。だけ許さない、絶対許さないから。仕事で失敗した腹いせにこんなことするなんて人間じゃないわ。ただのけなものよ。いつもの人と違うんだね。いいよいいよ、お前さんでいいよ。急いだんだから早く。こっち。大層立派な作りでございますね。お前さん目が見えんのかい。いえ、匂いですよ。ヒノキのいい香りがします。多分総ヒノキの作りでございましょうね。目が見えたらびっくりするよ。何しろ江戸一番の茶屋問屋の岩代屋の大旦那の。口が滑っちゃったね。静かに静かに。大旦那様、大旦那様、あんまさん連れてきましたよ。松の石と申します。うん、強くやっとくれ。少々じゃ効かんのだ。はい、では捕まらせていただきます。
あら、宗悦さんじゃないんですね。いい塩梅だ、おしん。お前も後でやってもらえばいい。私はくすぐったいだけだから。相当お疲れのようでございますね。軽打ちが過ぎたようで、お気に障りましたら勘弁しておくんなさい。松之一さんとか言ったね。え、この次もお前さん来ておくれ。そらどうも。ですが、そこにおいでのご新造さんのご機嫌を損ねたようなんで。あ？そんなことあるもんですか。お旦那、この海女さん、私も気に入りました。ありがとうございます。みどり、おう、みどり、どこ行きやったんだ、あの野郎。まったくしょうがねえな。なんでそう、ちょっと待って、おい。おやぶん、すまねえ。なんだ、いきなり。それよりこのこったよ、おい。俺、顔向けできないことしちまったんです。緑から聞いたよ。やっぱり面目ねえ、親分。気にすんな、大したことねえよ。え？いいってことよ。お前も男だろ、お前。え？つまらないことさーっと忘れちゃうんだよ。忘れろ。大勢の手下に守られているムササビの辰を一人で踏んじばるなんて真似はな、俺の若い頃だってできやいないよ、お前。あ、だがな、サブ、おめえ一つだけ絶対にしちゃならねえ土地を踏んでる。え？そのすごい相手に一人で突っかかってったことよ。しかし、親分、あん時は。サブ、おめえがその時しなくちゃいけなかったことは、たった一つ、予備校を吹くことだ。何を言っても真っ先に予備校を吹いて仲間に知らせることだ。お前は知らせなかったろ。手柄を流行ったんだよな。違うか、サブ。あれだけ話の分かる田辺の旦那を怒らしたのはきっとそのことだよ。親分、面目ね。ただの面目ねえのはそれだけじゃねえんで。え？実はあのお嬢さんのことで。サブちゃん、ちょっと話があるの。いらっしゃい。バカ、お父さんに何言うつもりだったのよ。だと俺、とんでもないことしちまったから。そんなこと今お父さんに言わなくてもいいの。え？あんたがムササビの辰を召し取った時、きちんと言って。分かった？きちんとって？きちんとはきちんとよ。ああ、じゃあお嬢さん怒ってねえんですか？怒ってるわよ。聞いた聞いた。なんだよ、一安。いやね、今日はちょっとした見入りがあったんでね、
どうせサビアン夕べの一件でしょげ込んでるだろうと思ったから誘いに来たんだけどさ、やめとこ。おい一ちゃん、俺付き合うよ。みどりちゃんに恨まれるのはごめんだね。何なんだよそれは。若いってのはいいね。これから楽しみが山ほどあるんだもんね。おい、一庵、悪いが指名だよ。ほれほれ、風邪をひくよ。いいね、若いってな。一庵だって若い時があったろ。あった、ありましたよ。大丈夫かい？でいいね。誰だい？どなたです？あんなの一度。あんなの一度知ってでござんすか？拷問もありませんで殺生だ。こんなことは殺生だ。すまないね、サブヤン。寝てるとこ起こしちまって。なに、叩き起こされるのは慣れてるよ。だけどよ、一庵。深酒はいけねえな。こんなに遅くまで飲んでちゃ。すまねえ。ああ、この辺だ。間違いねえ。血の匂いがする。いたぜ。一庵、この仏は侍じゃねえぜ。そうかい。血先がなかなか鋭かったから、てっきり私に恨みを持ってる浪人者かなんかかと思ったんだが。本当にこの男が刀振り回して切りかかってきたのかい？サブヤン、どういうことなんだい？一体こいつはどういう男なんだ？どう見たって刀はおろか、棒切れだって振り回すようにね、どっかの若旦那って感じだぜ。
おまけにこの辺りには刀の彼女も見当たらねえ。胸から肩にかけて一刀のもとに切り上げられてる。一庵の居合の得意手だぜ。一庵、一体どれだけ酒飲んでたんだい。サブヤ、おめえ何が言いてんだ。サブヤ、とにかく田辺の旦那に知らせてくる。おいおい、サブヤ、サブヤ。おい、サブ、えらくさえねえ面してるが、どうして。え、別に無理もねえですよ、ヤブン。あのムササビの立つを目の前にしながら逃がしちまったんだから。え、おお、そうだったな。あん時殺されもしねえでのうのうと生きてがった大土地はサブだったな。おい、サブ、お前何をしてるんだ。死に物狂いでムササビの立つを追ってるんじゃねえのかい。この山はな、おめえの出る幕じゃねえよ。お前さん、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 お前さん。岩城屋六兵衛めにございます。お役目ご苦労様で。お前さん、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 やりたくてやったわけじゃねえ。勝てない。サブヤ、昼日中から酒か。すまねえ、なんかこう落ち着かなくて。で、何か分かったかい。いや、ただあの仏は田原町の茶屋問屋岩城屋の一人息子だ。岩城屋。ああ、名前は幸六、評判はすこぶるいい。二代目を継いで店をバリバリ取り仕切っていたそうだ。隠居した親の六兵衛にとっても自慢の息子だったらしい。俺らこの目で見たんだが、息子の死体を見た時の六兵衛の態度は立派だった。すっかり取り乱した幸六の女房六兵衛は。やめてくれ、サブヤ。私が切ったのはそんな幸六なんかじゃない。あれは確かに腕の立つ男だった。いくら酒が減ってたって、目が見えなくたって、それぐらいはちゃんと分かる。分かるよ。よせよ一庵、俺だってお上から十手を預かってるみたい。このことが知れりゃただじゃ済まねえんだぜ。サブヤ、本当は私の言うことなんか信じちゃいねえんだ。いや、そうじゃねえが。誰かがはめやがったんだ。目の見えない足が仕込み勢を振り回すことを承知で。くそ。
どこのどいつが。お嬢さんとのこと、ムササビの達夫と捕まえてからきちんと親分に言ってくれって言われて、俺もどんなことがあってもこの手で達夫って思ったんだけど、当分ダメなんです。一生ダメかもしれない。なぜよ。訳は口が裂けても言えねえんです。私とのことお父っつぁんにきちんと言えないわけができたのね。別に好きな人ができたのね。いや、わかった、わかったわ。あんたのことはお父っつぁんには言わないし、私もあんたを恨まないわ。その代わり二度と私の前には現れないで。お嬢さん、違うんだい。そんなんじゃねえ。俺はお嬢さんが死ぬほど好きだよ。他の女なんかどうでもいい。だけどしなきゃならないことが別にある。人の命に関わることなんです。俺が兄貴とも思い、友達とも思い、励まされて教えられて、時には怒鳴り合って喧嘩もして、親分と同じぐらい大事に思う人の命に関わることなんです。サブちゃん、分かった。いいか、今度の仕事は生実家なもんじゃねえぞ。腹据えろ。どん詰まりの盗っ人稼業とはちょいと訳が違うんだ。頭がいる。それにまあ一人や二人は殺さんにはなるめ。うまくいきゃ生涯極楽が待ってるぜ。ご苦労様。ひどすぎますお父様。ん？うちの人が亡くなってまだ門が開けないっていうのに、あんな素性の知らない女をうちに入れるなんて、あんまりですお父様。お父さん、お前はいい嫁だがね、後継ぎを産んでくれなかった。幸六が殺されてしまった今、誰がこの岩城屋を継ぐんだね。私が一代で爪に火を飛ばす思いで築いたこの寝台を、血のつながらない養子をもらって継がせる気持ちは毛頭ないからね。私が後継ぎを作るしかないだろう。もちろん今すぐうちに入れるつもりはないよ。今日はまほんの顔合わせだ。大事な一人息子を殺されて私がどれほど悲しんでいるか、みんなも分かってくれているはずだ。できることならばその下手人をこの手で絞め殺してやりたい。だが悲しみに暮れてこの岩城屋を放っておくわけにもいかない。楽隠居をさせてもらっていた目には辛いことだが、もう一度身を粉にして働くつもりだ。そのためにこの横にいるおしんと、それからお父さんに力になってもらう。一つみんなもよろしく頼みますよ。死体が出てくれればいいんだがな。一案が切ったっていう男の死体が。匂いだよ。
匂い？私が切った男は長い間風呂に入ってないような汗臭い匂いの中にこうツーンと鼻にくる、あら確かふのりだ。ふのり？それも体の芯にまで染み込んだようなそんな匂いだった。するとふのりを扱う職人か。いや、長い年月ふのりを使って内職してる貧乏浪人だっているぜ。なんで早くそれ言わねえんだよ。サブヤン、私のことは何にも知らなかったことにしてほっといてくれないか。ほっとけだと？その代わりムササビの立つを一日も早くお縄にしておくれ。その日をみどりちゃんが首を長くして待ってんじゃないのかい。そんなことは、いちゃんこそほっといてくれよ。大きなお世話だよ。俺が聞き込んだことで言えば、東浦の若旦那が死んで得意そうなやつが一人だけいるんだ。女だけどね。女？ああ、六兵衛が根岸あたりに囲ってるおしんとかいう女だ。おしん？あの女がね。おい、知ってんのか一夜。ああ、実は私が襲われた日の昼間、岩代屋の商宅に呼び込まれて六兵衛を揉んだよ。その時いた妾が確かおしんという名だった。どういうことだよそれ。分からねえな。分からねえが何かありそうだ。昼間親父を揉んで、夜にはその息子の死体が目の前に転がってたってのは偶然にしちゃ出来すぎだよ。確かに出来すぎてるな。サブヤン、私にね、そのおしんって女当たらせてくれねえか。3日前にご亭主は出かけたっきりお帰りにならないんですね。はい、何やらいい仕事が見つかったと申しまして。とても真面目な人で、何日も家を留守にすることはなかったのですが。お武家様とお見受けしましたが。かつてはある藩で剣術の師範まで務めておりましたが、訳あって。剣術の師範？奥さん、ところでご亭主はそのいい仕事を誰かから頼まれたとは言ってませんでしたかい。朝、口数の少ない人でしたから。あ、そういえば薬の行商人で与之助という名前を聞いたことがありますけど。知らねえかい。薬の行商人で与之助って言うんだ。知らねえな。知ってるかい？知らねえな。与之助っての知らねえかい？そんなやつは知らねえな。知らせてくれりゃ礼をするぜ。知らねえかい？頼むよな。ご苦労様。はい、どうも。お先、開けとくれ。あたしです。お前さんは？えらく驚かせたようですね、おしんさん。当たり前だろ、いきなり。ところで、おめでとうございます。え？何でも岩代屋の後添いにおなりになるそうで。殺された二代目興六さんは
えらく反対なさってたそうですね。松之内さんとやら用があるなら明日にしておくれ。ご神道さん、ひょっとしたらあっしのこと以前からご存知なんじゃねえんですかい。な、何を言ってるんだよ。この前会ったのが初めてだよ。ほらね、この前もそうだ。どうもおめえさんの様子がおかしいんだ。目が見えねえってな、不自由なもんで。お先、何してるの。はい、しっかり耳が遠くなっちまって。はい。おや、あんまさん、早くおしめ。はい。その声は、おその、おその、ちょっと開けておくれ。おその、開けておくれ。腹をくくるんだな、おその。俺たちが生き延びるには宿借りになるしかねえんだ。昔の憎い男に会ったからってそう気を荒立てることはねえだろう。それともそんな野郎にまで未練でもあるのか。頼まれなすったね。お弟子じゃありませんかい。土の中に待ってんのを野犬が掘り起こしたらしいんだが、お弟子かい。あの仏が八田のご亭主だってことが分かったんだ。へえ、あのムササビの辰を探索中に。一庵、一庵、何してるんだよ。一庵、一庵、一庵が来た。浪人の死体がめっかったよ。一庵、顔ぐらい出せよ。また人切っちまった。なんだって。
人を切ったって4人。いい加減にしてくれよ一夜。すまねえ。だがね、サブヤン、私だって切りたくて切ってるわけじゃないんだよ。それどころか人を切った後は夢の中まで血の匂いが追っかけてくる。前にも言ったろう、私はこんな世の中でも何とかしがみついて生きていたいという気のちっちゃいちっぽけな男なんだよ。生きていてえから居合斬りを習ったんだ。殺されそうになりゃその前に相手を殺しちまう。てめえが生きててえから。とにかく当分は外には出ねえでくんな。狙われそうな場所には出入りしねえでくんな。そいつは聞けねえな。何？この件に関しちゃ行き着くとこまで行くしかねえんだ。サブヤン、悪いがこの件から一切手を引いてくんねえか。おい一夜。いいかい、私をしょっぴくか手を引くか、どっちかにしてくんな。サブヤ、気をつけな。私たちは見張られてる。それも相当腕の立つ奴らだ。サブ、警笛な。何か？いいから来いよ。サブ、おめえ松の市に妙な噂があるのを知ってるか？噂ですか？ああ、岩代屋の息子を殺したのは松の市じゃねえかって言うんだよ。そんなこと一体誰が？だから噂だって言ったろう。旦那、あの人は刃物も振り回せない人を殺すようなそんな男じゃねえんです。あの人が仕込み杖を使うときはギリギリ身を守るときだけです。旦那、それは足のこの汚い首にかけてもはっきり言えます。首にかけてもだと？へえ、生きるために一夜は仕込み杖を持ってるだけなんですよ。旦那、信じておくなさい。言葉を信じておこうな。苦しいお旦那。おしん、せがれはお前を家に入れることに承知しなかった。ではないかと。やめて。松の市とかいうこの前のあんまの仕業らしい。きっとお上がうまくさばいてくださるだろう。お旦那、冗談が過ぎやしませんか。私は今すぐだって別れたっていいんですよ。
心、丈夫ないい男の子を産んでくれ。サブちゃん、ちょっと手貸して。持ってって。そこどいて、どいて。お医者様遅いわね。早く来てくれってちゃんと言ったの？言ったよ。とにかく体拭かなきゃ。あばらが折れてるかもしれないんだ。そっと頼むぜ。分かってるわよ、そんなこと。ひどい、ひどすぎる。だから男って嫌いよ。どうしてもっと優しく生きられないのかしら。私はいい友達を持った。一応、よせや。うん、よそう。一応、こうなったら。どうあっても下手に俺の手で探し出してくれる。後の世はお嬢さんに頼むけど、何か欲しいもんあるかい？サビア、やめてくれ。この件には手を出さないでくれって頼んだろう。そうはいかねえよ。俺あのおしんと女はどうにも引っかかるんだよ。よせ。一夜頼む。あの女には近づかないでくれ。あの女にはどうしてだよ。一ちゃん、どうしていけねえんだよ。とにかく後生だからほっといてくれないか。分かったよ。近づかねえ。安心しなよ。マットさん、マットさん、忙しいとこなんだが、新しく後添いに入ったおしんさんという人に話があるんだ。取り次いでもらえるかい？これはお役目ご苦労様で。あのどちらの親分さんか存じませんが、手前どもは八丁堀の旦那様方には何かとご実行にしていただいております。もしご用が終わりでしたら、そちらを通していただけませんか？何？
あ、これこれ。はい。あちらのお客さんにもお茶を出してやって。はい。それにここは商人にとって大事な店先でございます。御用が終わりの折は裏口もございますので。それじゃ何かい、会わせてくれねえってのかい。いいじゃないか、番頭さん。若奥様。御用が終わりなんだから会わせてあげればいいよ。しかし大旦那様は何と。お父様なら寄り合いだけど、私が後で叱られてあげますよ。さあ、おやぶんさん、母屋の方へ回っていただけますか。どうも。すっかりお待たせをしてしまって。どんなご用でございましょう。松の市っていう、あんまご存知ですね。ええ、一度大旦那が、いえ、うちの人が揉んでもらったことがありますけど。それだけですかい。どういう意味ですか。ひょっとしたら以前に知り合っていたんじゃねえんですかい。その松の市さんとかいう人がそう言ったんですか。いや、そうじゃねえが。会ったこともありませんよ。あの、親分さんはそのあんまさんとは。友達です。かけがえのねえ。かけがえのない友達。そのあんまさんが何か。あの人にこの岩城屋の若旦那殺しの疑いがかかってるんですよ。だけど俺はそんなことは信じねえ。おかみさん、俺はね、あんたに疑い持ってるんだ。あ、私にですか。まあね。ところが一案はあんたには手出すなって言いやがった。それも死ぬほどの拷問を受けて苦しい息の下からそれを言いやがった。普通じゃねえんだ。おかみさん、本当に一案とは知り合いじゃねえんですかい。親分さん、御用というのはそんなわけのわからないお話のことなんですか。おい、サブ、これは一体何の真似だい。これは飛び不動の親分さん。あ、おかみさん、どうも愛すみませんね。やないね、ケチな下っ引きが分をわきまえもせずうろちょろしやがると聞いたもんで、早速駆けつけてまいりました。どうもご苦労様です。ではあとはよろしくお願いします。もう勝手に承知いたしました。あ、おかみさん、大旦那にくれぐれもよろしくおせください。わかりました、伝えておきます。バカ野郎でしゃばりやがって。なんだよその目は。え、文句でもあるのかい。はあ、よしてくれサブヤ、あの女には手を出さないでくれ。お願いだ、お願いだ、お園には、お園には手を出さないで。サブヤ、サブヤ、イチさん、お願いだ、しっかりして、イチさん、お願いだ。えー、いらっしゃい。おやさん、酒くれ、酒だ。珍しい、サブヤンが酒かい。うるせえな、早くしてくれよ。へいへい、親分さん。親分さん、探しましたね、随分。おめさん、確か。うん、親分さん、薬売りの与之助ってのを探しておられましたよね。いたのか。深川六軒堀の三河屋って旗子に。六軒堀の三河屋。おい、うわっ、
場所場所場所。おやさん、薬売りの与之助っていう人に用があるんだけどな、知ってるかい？与之助、ああ、ここんとこ姿を見せませんね。そうかい、急いでるんだけどな、会える方法はねえかい？さあ、たまにしか現れませんのでね。ムササビの達、若えの気張るなって言ったはずだぜ。忘れたか、たった一人でよく来たな。いやっ、来やがれ、てめえなんぞに苔にされてたまるかい。逃がすんじゃねえぞ、ぶっ殺せ。一案のガイドです。だいぶ痛みが和らいで今眠ってるけど、サブちゃん。タツミ、ムササビのタツにまた逃げられちまったんですよ。サブちゃん。お嬢さん、あとあの俺が見ますから休んでください。ダメよ、ダメよ、傷の手当てしなくちゃ。大丈夫なんですよ、これぐらい大したことないんだ。
ああ、俺はドジばっかりだ。もういい。ムササビの立つなんかお縄にしなくたってもういい。お願いだからこれ以上危ないことしないで。我が一匹の娘らしくねえこと言いますね。何だっていい。これ以上危ないことしないで。お願い。サブちゃん。ひどい傷で、ね、サブちゃん、お園さんって誰のこと？お園、いつあんしきりに上事で言ってたの。お園には手出さないでくれって。それはおしんの間違いでしょう。いいえ、お園よ。何度も何度も言ってたもの、間違いないわ。お園、しますよ。おさき、ちょいとことづて頼まれとくれ。お園かい。こんなざまで二度とおめえに会おうとは思わなかったぜ。
恨んでるだろうな。目が潰れたのも多分その罰が当たったんだろう。だがなおその、どういう魂胆か知らねえが、岩城屋からは手を引いた方がいい。でねえとどうしても暴き立てることになるぜ。おその。おそのじゃねえのかい。そうかい。お園の後ろにいる頭の黒いネズミかい。バカな奴らだ。私はためを持って言ってるのに、お園にそう伝えてくれないかい。ちゃん、教えてくれねえか。どうしてムササビのタツが一庵を襲ったんだい。一庵が船宿で待ってたのは岩城屋のおしんって女じゃなかったのかい。いや、本当の名はおその。一庵うなされてしきりにその名前を言ってたそうだぜ。
お園には手を出すなって。何も聞かないでくれ。私に嘘を言わさせないでくれ。そうもいかねえだろう。あの女ムササビの立つと組んで命を狙ってきたんじゃねえのかい。あのつもりって浪人者を銭で釣って一夜も襲わしたのも、鼻から一夜に切られるってことを読んだ上で一夜に岩城屋の息子殺しの濡れ衣を着せるつもりだった。一夜、おそのって女とは一体何があったんだい。惚れ合った仲だよ。世の中に男と女は自分たち二人しかいねえと思うぐらいにだ。サブヤ、私にだってそんな時はあったんだよ。若い時がね。この目だってその頃は相手の喜ぶ顔や拗ねた顔がはっきりと見えたんだよ。おい、一蔵はいたか。おい、いたか。いや、まだ見つからねえ。こっちにもいねえぞ。どこにあった一蔵の野郎。よりによダミ元のお嬢さんをたぶらかしやがって。見つけたらぶち殺してやる。よし、頼むぞ。俺たちは地蔵番所を探してみよう。よし。お嬢さん、今帰りはまだ大丈夫だ。戻ってもいいんですよ。いや、一蔵、お前と離れるのは嫌。うまく逃げ延びても苦労するばっかりです。構わない、お前と一緒に。構わない。お園、一蔵。一夜、どうしてそれほど惚れ合った女が一夜の命狙うんだい。心底惚れ合ってたからだよ。え？サブヤン、どの道あの女とは行き着くとこまで行くしかねえんだよ。一夜、今の男なんだい。何でもねえよ。何でも。おしんって女のことづて持ってきたんじゃないのかい。そんなことはねえよ。嘘が下手だな一夜。こいつは罠だぜ。危ねえよ。まあどっちにしても一日中離れねえからな。すっぽんみてえによ。すまねえサブヤン、やりたくてやったんじゃねえんだよ。本当に堪忍してくんな。お園、言っただろう。こうなりゃ腹くくるしかねえ。引き消すわけにはいかねえんだ。盗っ人稼業ってのはどううまくやったところで割の合うもんじゃねえ。行き着くとこは獄門だよ。そうなる前に算段しねえとな。お前さん、どこか遠くへ行って一から出直さないかい。おじけづいたのか。そうじゃないけどさ、ふと思ったんだよ。小さな町で小さな所帯を持って真面目にひっそり暮らせたらって。おその、俺たちは駒だ。回り続けなきゃ倒れるんだ。知りすぎたあの二人はどうあっても片をつける。おしん、見てろ、そのうちあのひひじじいもお役御免にしてやるぜ。
よく来てくれましたね。お前さんのこと忘れたことはなかったよ。まさかこんな姿になってるとは思わなかったけど。船頭さん、出しとくれ。殺したいんだろ、私を。助けてほしいんです。もう分かってるだろうけど、ムササビの立つは私の亭主です。あの人を助けてほしいの。どうやって？今までのこと何も知らなかったことにしてくれればいいんです。手加減しねえぞ、チキシュウ。惚れてるのかい、タツに。さあ、悪い男だけど、あの男だけは私を裏切らなかった。ただの一度も。おら、止めてろ。おい、おい、おい、待ってくれ、待ってくれ、助けてくれ。女房が宿で寝込んじまって、医者に見せたいばっかり、ついイカサマに手を出しちゃった。すまない。さあ、助けてくれ。俺家だ。あんた。すまねえ。マイも女取ってこうってわけじゃないんだよ。ちょいと女郎屋に勤めてもらうだけだ。そんな無茶な。いや、嫌です。2、3年辛抱して稼いで受け出しに行くらいいじゃん。ダメだ、ダメだ。そんな冗談なんかできるわけやねえ。そうかい、無理とは言わねえ。やっちまえ。えい、やめて。うん、分かった。言われた通りする。おさの、すまねえ、すまねえ、おさの、すまねえ。あれは仕方のないことだと思ってる。あのことを恨んだんじゃない。あの時はどうしようもなかったもの。あの女郎屋で私はお前さんが迎えに来てくれる日を5年待った。
歯を食いしばって今日か明日かと。信じてくれなくてもいいが、どんなことがあってもどんなことをしても金を作って迎えに行くつもりだった。絵が潰れた時は罰が当たったんだと思った。あの後すぐだ、銭を貯めるどころか生きてるのが不思議なぐらいだった。にわかに目の見えなくなった流れ物にできることといや、野良犬のようにゴミ箱を漁り、橋の下や辻堂で夜露をしのぎ、思うことといやおめえのことばっかりだった。見えねえ目の裏で日増しにおめえの顔だけがくっきりと浮かんできやがる。雨の中でもうだるような日照りの中でも、嵐の日も雪の日もおめえの泣いてる顔が消えねえんだ。すまねえ、こんな話は聞きたくもなかったろう。俺を信じたばかりにおめえは地獄の限りを見てきたんだ。おその刺してもいいぜ。分かってるよ、達に言われてきたんだろう。さあ早くやっちまいな。ムササビの立つかい、くたばりやがり。おそのおそのおそのFuck!
医者。おい、若いの。とうとう決まり通しやがったな。あん時おめえの若さを国に持って殺さなかったのが俺の抜かりだった。サブ、改まってどうして。いや、実は親分、俺、親分に顔向けできねえようなことを。気にすんなよ、気にすんな。え、いいってことよ。お前も男だろ、くよくよすんなよ。いや、親分、違うんで、これ、これは、緑のことだろ。え、こんな狭い家の中でな、そのぐらいのことわからないでどうするお前。できちまってるとしょうがねえじゃねえか。これからは二人の問題だよ。おいらは知らないよ。おい、てめえらいい加減にしろ。本当に親の前でもじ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 じゃれやがって。本当にそういうことは二人っきりでやれ、二人っきりでやれっての。